私の JBN 芸能界テインメントワールドチャンネルへようこそ。なぜ、嵐は活動休止の中でも普通とお茶目を保てたのか？ミリオン近くまで行ったのは2枚。変わらないということは異業である。シングルの売上枚数に目を向けると、ミリオン近くまで行ったのは2枚。100万枚を超え、現在の嵐のシングルの中で最も売り上げを上げているのが、最新にして活動休止前最後のシングルである、カイト、だ。そして、2位になるのが97万枚の、エイロシー。言わずと知れたデビュー曲である。つまり、出発点と到達点が同じ。デビューシングルと、21年後のラストシングルが近い売り上げを叩き出している。ここでも変わらないという偉業を達成しているのである。デビューの初速は良くても、徐々に勢いを失っていく。というのが、かつてのアイドルの形だった。参考までに挙げると、光源氏はその始まりから終わりまで8年である。櫻井翔。2006年、ニュースゼロ、キャスター就任。少年たちが変わらない世界。2020年の年末は、嵐の歴史を振り返る映像が多く流れたが、その容姿もいい意味で変わらない。もちろん経験による色気のようなものは増しているものの、デビュー当時の10代の面影を残したまま大人になっている。思えば、少年たちが変わらない世界というのは、ジャニー北川が理想とした世界だったように思う。13、14、15、16。その響きが好きだから。ジャニー北川作る演出の舞台ジャニーズワールドシリーズでは、このようなセリフが挿入される。ジャニー北川は、この年代だからこそ発せられる少年たちの美しさを捉え、アイドルとして世に送り出していた。最近でこそ20代でのデビューも珍しくなくなったが、かつてのジャニーズ事務所のアイドルは10代でのデビューを中心としていた。嵐も当時16歳3人、17歳1人、18歳1人の5人で結成されたグループで、そのルールを踏まえていた。スマップ以降のジャニーズアイドルは一気に寿命が伸びた。10年足らずで解散していた時代とは違い、今後のジャニーズアイドルは自らで伸ばした寿命に向き合うことになっていく宿命にある。ジャニー北川は、自らの子供であるタレントが少年たちで亡くなっていくことを恐れていたように思う。うつつにデビュー後のタレントが、昔は可愛かったのに、とがっかりされたというエピソードも存在する。二宮和也。2006年、ハリウッド映画、硫黄島からの手紙、出演。それよりも、人間性。変わらないでいてほしいのは外見だけではないだろう。実は冒頭の大野の挨拶の、人はすぐ変わります、の前にはこんな言葉が置かれていた。僕はこのメンバー4人と20年以上一緒にいますが一番思うことは感謝していることは人としての人間性。気配り、気遣い、感謝の気持ち。人に良くされたらありがとうを必ず言う。人のことを一番に考えて行動する。簡単なようでなかなかできることではないと思っています。実は、ジャニー北川はジャニーズ JR の選抜基準をこう語っていた。踊りの上手い下手は関係ない。うまく踊れるなら、レッスンに出る必要がないでしょう。それよりも、人間性。ブユーズ1995年8月号。それは、大野の語る言葉を加えて考えると、どれだけ売れても変わらない人間性ということなのかもしれない。少なくとも、この5人は、ジャニー北川に選ばれたその日から、嵐になり、そして国民的アイドルとされるようになっても、感謝の気持ちを忘れない人間性を保ち続けた。ジャニーズの魅力は何か、そう聞かれ一言で答えなければならないとしたら、そこに少年たちの青春が存在し続けること、だと思う。青春が存在し続けるためには外見のみならず、内面の人間性も保たれ続けなければいけない。嵐は21年間、変わらない少年たちの青春を見せ続けてくれたのだ。下田明宏。1985年東京都生まれ、早稲田大学商学部卒。9歳でスマップに一歩憧れ、18歳でジャニーズ JR のオーディションを受けるなど、
元祖ジャニオタ男子である。就活やキャリアに関する本を数冊執筆した後、4冊目の著書、ジャニーズは努力が9割、新潮新書が増刷となる。また、永遠の大人童貞のための文化系ウェブマガジン、チェリーの編集長として、映画監督や俳優などのインタビューやエンターテインメントを紹介している。変わることと変わらないことの狭間で揺れる。1999年、嵐は、エロシーで CD デビューした。デビュー曲はヒットしたものの、低迷期を迎え、日本人でありながらオリコンチャート1位を獲得することができなかった。その渦中である2003年発売のアルバムに収録されていた、できるだけ、という曲がある。変わっていくことを、なぜ僕らは恐れるのか、まあ変わらないものを笑うくせに、と、変わることと変わらないことで揺れる歌詞が、20代前半の方向右時期の嵐と重なる名曲である。最後のサビで高らかに歌い上げられる。できるだけ僕のままでいたいと思う気持ちは甘えか自分らしさなのかわからないけれど、変わらずに自分のままでいたいと思うことは甘えか自分らしさなのか、と自問自答し、答えは出ないまま曲は終わっていく。松本潤。2005年、主演ドラマ、花より男子がヒット。普通って一番難しいんです。その後、嵐の環境は一変する。2005年の松本潤主演ドラマ、花より男子のヒットをきっかけに、グループ全体にも注目が集まるように。2006年は桜井翔のニュースゼロ、キャスター就任、二宮和也のハリウッド映画、妖刀からの手紙。と、個人でも大きな飛躍が続き、花より男子の続編が放送された2007年に人気が沸騰した。その後の人気ぶりは周知の通りだが、意外にも嵐は変わらない。もちろん、技術の進歩などもあるが、バラエティ番組に出演しても驚くほどフラットで偉そうな態度になることもない。メンバー同士がいつも通り仲良くテレビに映し出され続けた。そして、人気低迷期を経て、国民的アイドルとなった。一気に変化する環境では、正直、同じでいることの肩が難しい。就任から数ヶ月も経たないうちに、上から目線になるニュースキャスターも多い中、桜井翔は常に自らを俯瞰し、一取材者として居続けた。嵐に仕上がれ VS 嵐 ETC。5人はスター前とすることなく、どんなゲストを迎えてもフラットに迎え入れた。嵐を評するときによく使われる言葉は、お茶の間感、普通さ、といった言葉で、それももちろんあるだろう。相葉雅紀。2002年に語っていた言葉とは、他の写真を見る。だが、思いを馳せてみてほしい。20年の長きにわたり、お茶の間感や普通さを保ち続けることがいかに難しいか。相葉雅紀は2002年の時点でこう語っている。普通って一番難しいんです。月刊朝日グラフパーソン2002年12月号。アイドルという選ばれし者である彼らが普通さを醸し続けるだけで難しい。その上、彼らは売れてもそれを保ち続けたのである。嵐の変わらないは甘えではなく自分らしさだったのだ。2020年いっぱいをもって活動を休止した嵐。20年の長きにわたり生き馬の目を抜く芸能界でトップを走り続けた。彼らの言葉からその秘訣を探る。人はすぐ変わります。でも何も変わらずにやり続けてくれた4人がいた。2020年の大晦日、大野智は嵐の活動休止前のラストライブで総裁後に挨拶をした。思い返せば、大野智は5人で旅をした嵐に仕上がれ、最終回のロケを振り返っていた。俺たち、変わってないよな。何気ない一言だが、嵐が国民的人気アイドルであり続ける理由が凝縮されている気がする。そう、嵐は変わっていないのだ。変わらない強さを持っていると言ってもいい。これがどれだけすごいことなのか、嵐の歴史を振り返りながら考えてみよう。丸私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。
最後まで読んでいただきありがとうございました。